こんにちは、クリス・ペプロです。札幌市内、札幌市近郊でお家の窓ガラスが割れてしまったらぜひご相談ください。普通のこういう透明のガラスはもちろん、網入りガラスや、ヘアガラス、トリプルガラス、いろいろなガラスに対応しています。もちろん火災保険を使用しての修理にも対応していますので、ぜひよろしくお願いします。概要欄に連絡先載っています。ご覧いただきありがとうございました。次回の放送まで See you next time。大光 TV